ミミです。ピコ、今日はいろんな災害が起こるゲームをやっていきたいと思います。え、災害ってか後ろの隕石とかやばくない？これが災害ってこと？そう、この世界はね、火山が起きたり隕石が落ちてきたり水が迫ってきたり、どんな災害が起こるかわからないんです。え、やば、あの島に行くってこと？今からいろんな世界に行くからね、とにかくその災害が起こる世界で時間が来るまで生き残らなければいけないというゲームです。それでね、今日はまずルールがあって、私とミーミーとトロピコ、3回誰かが死んだら終わり、時間内に生き残ろう。待って待って、みんな建物の中に入っていたんだけど、そうだよ、ね、これどこにね災害が起こるか分かんないんだよ。下にいればいい時もあれば、下の災害といえば地震とかなのかな。水が迫ってくるかもしれないよ。やだやだ、津波とかかな。じゃあ私はちょっと上空に逃げておこうかな。空とかならね、きっと安全なはず。みんなどこにいるの？どうだろう。僕は余裕だピコ。マジ？トロピコ強いじゃん。予測能力が高いんだね、トロピコは。トロピコ頑張れ頑張れ。あ、やばい。だけどだんだん壁が破壊されてきたピコ。気をつけて。私たちそれに当たってちょっと死んじゃったから、ちょっともう一個下に降りてみようかなピコ。トロピコの勝ち。いや、トロピコも生き残れなかったから。あ、そうなの。今回はもう私たちみんな死んじゃったんだよね。なるほど、じゃあ同じってこと、同点ってことだね。そうだね、次こそ、うん、生き残ろう。絶対私が勝ってやる。誰がね生き残れると思うか、うん、コメントで教えてね。今みんな1回1回1回死んじゃったから、あと2回死んだ人が負けってこと。オッ、次のマップはアーチパークだって。アーチ、虹、どういうことだろう。あ、公園じゃんこれ。ほんとだ。あ、見て、天井から何か膜が覆ってきてるよ。なんだろうこれ。え、津波、津波、え、津波なの？え、津波なの？え、津波なの？ほんとにほんとに。わかった、建物に避難すればいいんだ。じゃあ、わかった、建物はどこだ。全然ないんだけど。本当だ。安全な場所で暖を取りましょうって、間違いなくここじゃない？確かに。本当に、ここかな。もう暑すぎる。救急だ救急だ。暑い、満員電車以上の、もう満員。やばいやばい、ユナが吹き飛ばされていったよ。嘘。他のところを探さなかった。何か他にも暖かい場所があるはず。どうだろう。あ、トロピコ何してんの？トロピコ壁をね、盾にしてね、雪から守ってもらおうとしてる。で、今のところみんな同点だよね。うん、もう次死んだらもう2回目だから。え、やばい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 。ピンチになっちゃうよ。え、まずいまずい、嫌だよ、そんなの絶対に。トロピコ天才じゃん。なんでなんでなんでなの？すごい。ミミ、もう2回目死んじゃったってことなんだね。そう、私は落下しちゃいました。じゃあ私とトロピコの一騎打ちだ。お、名前が出て、私とトロピコが製造者ということで、今回のステージはミミだけだ。ダメでした。え、次負けたらさ、おしまいってこと？私そういうの。次のマップはハイズスクール学校だって。本当だ、なんか大きな雲が覆ってるんだけど。あ、ってことは雲
系の災害？雨かな？台風かな？何なんだろう？何が起こるかな？ということは、私は室内に行こうかな。竜巻です！やばい！家の中やばい！家の中やばい！正解何？正解何？ぐしゃぐしゃに跳ねる！もうトロピコなんかもう1ミリ単位も動いてないしね。何？もう余裕じゃん、めっちゃ。すごーい！学校全部を壊してる。本当に全部飲み込む気なんだろうね。全部の家のもう跡形も残らず、この竜巻は壊そうとしてるよ。それに、うわー、やったー。次のマップはレインボーライド。なんだろうね、遊園地？うん、ライド。みんな完全にテンション上がってるよ。そんな中で今トロピコは別に冷静だったけど、ね、全然動いてないという。トロピコ急ぎ乗ろうよ。観覧車どこに乗ろうかな。あ、待ってみんな急いで乗っちゃうんだね。いいね、何そのポーズ。このステージは何が起こるんだろうね。私はね、もうこれもなんかおびき寄せなのかな。なんかこれ楽しそうなもの見せといて、あ、やった津波だ津波だ。高いところへ逃げましょうということは、うん、私たち正解じゃない。そうだね、トロミコ高所恐怖症なのかな。めっちゃ震えてるんだけど。ミミもね私もプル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 なっちゃうけど津波見えたら怖くなっちゃった。でも余裕そうじゃない。今下の階にいる段にいる人たちはね、ちょっとハラハラしてるだろうね。なんで、まあ、でもまだまだわからないよ。髪の見物だよ。お、来てる津波がだんだんと迫ってきています。本当だ。でもこれさ、観覧車の軸ごとやられちゃったら私確かに落下しそうじゃん。楽しさに誘惑されちゃったね。今のはみんな死んじゃったからノーカウントで OK。 じゃあもう次で、そうだね、決めましょう誰が生き残るのか。でも私だんだん切れ者になってきたからね。うん、操りマンション。操りマンションってなんだ。あ、操りマンションに来たんだけど。え、待って、マンションになってないんだけど。あ、一緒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 。建築されたよ、なんか今。うん、なんだこれ。どういうことなんだろう。建物系ちょっと怖いんだよね。中にいたらいたでさ。建物に入れてよ。怖いな。外にいるとな、なんかな。外にいるとなんかがやってきそうな気が。ね、また火山が。私発見しちゃいました。あるんだよね、火山あるね。ってことは火山が来るのかな。なんなんだろう、なんだろうね。あ、ほらー、やっぱり。じゃあ火山から離れたところの部屋にいたら、うん、あ、待って、火事になった。待って、髪がなくなった。でも助かってる。私これどういう状況。焼かれたんじゃない。やばいね、火の粉めっちゃ散ってるね。あ、待って、ね、見て、みんな。何？みんなじゃない、みんなじゃない。火山に登っていってる軍団いるんですけど。逆に近寄った方がいいんじゃないの。ちょっと激怒ちゃってきてる。
じゃあ私ちょっと行ってみるね。こうやってアスレチックしながらほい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 。逆に行った方が、こういうのはなんか学校でもさ、一番前の方の席がさ、先生になんか見つかりにくいとかあったりするじゃん。的な感じ。ハゲパワーすごい。いや乗れないでよ、ちょっと髪ないんだから、痛いんだよ、ちょっと説明されたら。え、待って、私すっごくこれなの。ということ、今生き残ったのは私とボクピコ、まあ、イエーイ。強二人とも災害に、まあ、最後のは運だったけどね、うん、でもミミは自爆しちゃったから仕方ない。私はただ作戦がねちょっと外れちゃったって感じだったかな。ということでハゲになったココちゃん、面白かったって思ってくれた。評価とチャンネル登録お願いします。お願いします。ミミさんはどの災害が一番怖かった？コメント欄で教えてね。さっきからバー直撃してきた。トロピコも溶けた。